続いての研究員はこの方。これまでたびたび病気に悩まされてきた人生、助けられたのは日々の食事だった。この経験を生かし、料理レシピを SNS で発信し、健康な体を作ってほしいと願う料理研究家の山本明秀さんです。料理研究家ということで、はい、今はどういうお仕事をされてるんですか？3月ぐらいから、はい、あのインターネットメディアの食前ラボさんいう会社で、はい、前いうのはあのローマ字で書くんですけども、はい、そこの会社に、レシピを買っていただいて、それを皆さんに、はい、だから料理をやっぱり研究して作ってはるんや。もともと調理師なんで、はいはいはい、今加工もね、そうですもんねあの どんな種類のレシピなんですか？ちょっとしたアレンジ、今映ってるのはピザ生地不要になってます、玉ねぎを土台にして、あと、めっちゃヘルシーですね。そうですね、グルテンフリーにあの小麦粉つけずに、はい、米粉をつけて、あとやってますね。こちらはいわゆるオムレツでいうとスパニッシュオムレツみたいな。スパニッシュオムレツ、あ、これ卵ですか？卵も入ってますね。ケチャップがついてる。そうですね。ほんでパン粉の会社のレシピコンテストに今年の2月に応募して、うん、100レシピほど出てたんですが、うん、最後まで残って最優秀賞いただいた、うん、すげー、すげー、100の中の1位なんですね。すごい、いろんなレシピを、あの豊富な知識で考えてらっしゃるということなんよ ね、 そうですね。体がずっと弱かった、健康に悩まされてた人生。そうですね。で途中で諦めたんですよね、はい、調理の仕事というのはね、はい、でやっぱりみんなにもね、健康になってもらいたいいうこともあるんで、ずっと体弱かったから、はい、あのやっぱり、ね、食べるもんが全てやということ で、 ういろいろ考えてはるということでね、はい、一回はもうね、お花畑見て帰ってくるかいうようなことになりましたしね。お花畑を見て帰ってくる、一回、じゃあちょっと、はいはいはい、結構ややこしい表現をする人ですねステージをさまよったり、そういうことですね。まあ、そういういろんな健康に対する経験が終わりやから、皆さんに食から元気になっていただきたい。そうですね、小屋を作ってるっていう情報がある、うん、あ、はいはい、小屋に調理する場所と、うん、トイレぐらいしかつかないんですけども、で自分の作った野菜畑があるんで、そこで調理すると、いいじゃないですか、自分一人の、いや、もう趣味の部屋みたいなもん、ね、そうですね。どういう小屋にしたいいうのあります、うん、まずはそういう料理の研究をする部屋でもあるし、料理の写真撮って、うん、レシピ撮って、うん、あの自分がパートナーとしているところに送って、それを、うん、あ、全体に広げてもらって、インスタグラム私もしてますんで、うん、そっちの方もツイッターも、まあ、インスタも撮る部屋にしたいわけね。そうですね。ほんで、うん、まあ、そういうのして、あとはお金儲けはどうでもいいんですよ、私の場合は、うん、みんなに健康になってもらいたい。まあ、まあ、山本さんおしゃべりやから、おしゃべりクッキングやったら、ね、でも今本当に SNS で料理のレシピを公開してるところっていうのすごい人気があって、主婦みんなそれ見てやってるんでしょ、うん、そうですね。そうだから、うん、一回火がついたらすごいことになるかもしれないですよね。こんなすごいことになったらどうしますか？クックパッドに載せたら何個かあって、2つだけベスト10入りしましたね。すごいね、混じってるわけです。それなんていう料理やったか忘れました。フードロスのこともだいぶ考えてらっしゃるんで、ね、うん、やっぱり世の中多いかな、フードロス。一人で年間50キロ、うん、1日に計算すると、うん、お茶碗一杯分。だから一人一日いっぱい捨ててるよ、ね。そうなんですよね、はい。だからその辺をみんなにも知ってもらいたいいうのもありますし、そういうのは伝えていきたい。だからまあ研究所みたいなもんや。あの、そういうフードロスの研究もするし、まあ皆さんに料理教室もするし、でまあ自らのレシピの開発の部屋にもするし。まあ、時たま彼女を呼んで、なんかそれはしない。それはもうね。さあ、その改装中の小屋の名前を、はい、あのアドバイザーの先生に考えていただきたいということで、山本君。
名前大事ですよ。いやまた難しい、名付けって難しいですね、うん、僕2つでも考えたんです、はいはいはい、あのまあ食を研究されてるっていうところなので、うんうんまあ、ちょっと王道なところでイートラボ、イートラボ略してイーラボとか、イーラボね、ちょっと待って、イートラボ略してイーラボって糖しか抜いてない略すとじゃもっと長いのを略すね。もう一個あります、うん、あのまあ、自然派な、ね、食事を、うん、健康に配慮した食事を作っておられるということなので、はい、ナチュラルヘルスキッチン、あ 略して NHK とか言いにくい、 NHK、 受信料いただきます受信料、ね、まあ、ナチュラルなやっぱ食事を目指してあるんです ね、 ね、山本さんもね。そうですね、ある程度このね無農薬の野菜作ってますんで、ご自身で作られたもの、ね、そこやっぱ気を使ってはる、ね、NHK。 さあ本田さん、もう今出てきた中で7つ8つぐらいあるんですけど、すごいな、すごいな、すごいな、引きでしょい。その中でもやっぱりこの健康っていうところをすごい大事にされてはるなって、自然の料理を使いながら健康にいいってなったら、小屋なんで健康小屋とかね、健康小屋、まあ、ストレートで分かりやすい方がめちゃくちゃ分かりやすいな、しかもしくは健康食の店とかね、あ、もう一個ぐらい行こうか、もう一個ぐらい行きます、うん、横文字の方で言ったら、うん、やっぱこの健康と自然っていうことを考えると、うんうんうん、ナチュラルフリーハウス、あ、なかなかピンと来てない、来てない顔見て分かりますね、さっきから何も喋られてない、あんだけ喋ってはったのに急に、はいはい、まあ、せっかくねこのゆうさんの琵琶湖バイタル研究所に来ていただいてるので、うん、やっぱりその研究所というところでやっぱり発信してもらいたいなっていうのもあったので、私が考えたのはフードスタディ研究所、あ、いいですね、スッと行くね、そうですね、でそこで、まあ、今お話しいただいた例えば食品ロスにしても、はい、やっぱりそれが地元の小学校や中学校に情報として発信していって、うん、こういうことなんだよっていうのを子どもたちに伝えるっていうのはすごくいいことだと思いますし、あ、いいね、うん、それだと琵琶湖食べたる研究所にしたって琵琶湖食べたる研究所や、食べたる研究所、あきちゃんのなるほどこちらの先生に名前をつけてもらうときはうん十万かかるんです、あ、そうなんですか、はい、それを今日は特別に、はい、特別にさあ新流先生何がいいでしょうか。あのね、私も本当大変悩みました、皆さんがねこういうあの横文字をねこう言われて、で私のねラジオ番組でね、なんと四文字熟女のね、四文字熟女じゃないね、四文字熟女のね、あの怪盗乱魔っていうね番組があるんですよ、ゆうさん、あ、私と一緒にやってくださってるやつ、怪盗乱魔、怪盗乱魔ってあの、まあね、あの難しい問題をあの、ね、解き放っていくっていうのがその怪盗乱魔なんですけど、うん、この四文字っていうのはすごくよくて、うん、そのやはり食品のロスとか、それから食品を大事にするっていうところから、うん、そして自分の体の状態を整えていくっていう食観念からしたら、まあ、ちょっと古い言葉ですけど、衣食同源っていう、うん、そう、道場衣食同源考えられたかもしれないんですけど、はい、そういうのってこの人が何をしてるかって、その衣食同源で分かっちゃう、日本人は、ね、そう思いません？分かりやすい、なるほどね、衣食同源というもう小屋の名前です、そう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 、素晴らしい、そう、そしたらこの人やっぱ体のためにいいものを、うんうん、あの食はその薬がいらずにそういったものを食べて体を治すっていう、もともとの中国のことわざの故事ですね、うん、ああなるほど、うん、山本さんなんかピンときましたか？ピンときましたね、そうそう、誰のアイデアピンときました？だってね、今ね薬を飲まずに言われたことが、そう、ね、そう、私実は薬、うん、はい、糖尿病一変になってるんです、あ、そう、それで今もう半年間、あ、畑仕事とか運動とか、うん、はい、食事制限も半年ほどしたんですよ、うん、はい、これからもう一切8年以上薬飲んでないです、ね、それも、あの食の力ですね、そうそう、今自由に食べてます、あ、自由に、お医者さんの方もまあ稀なことですよ、本当ね、うん、この食べ物を、食べ物ですよ、ね、運動とかがものすごく大事なんで、うん、そういうことも伝えていきたいなと思ってます、うん、なるほど、はい、これって画数もいいんですよ実は、衣食同源、衣食同源の画数、画数まで見てくれてあるから、あ、もうこれもう衣食同源で決まりやな、皆さんのなんとか、ね、やったんやろ、食べたり当てられないですか全部決めるのカットや食への思い、はい、健康への思いはやっぱりよく分かったから、はい、そうですね、なんか山本出雲その小屋から、はい、そうです、異色同源から広めていってください、はい、これから言うと、ほんでこれから夏場ですよね、ニンニク食べるのがええなと思ってるんです、ニンニク、元気出ますよね、ニンニクに相性がいいのは豚肉なんですわ、豚肉とで、あの、うん、ね、
あの体力回復したりね、いろいろしますんでね、うんうん、豚とニンニクを夏場は食べて乗り切ってください。そうですね。あ、で、分かりました。いわゆる水分補給はね、やっぱりキュウリ。あんたよう喋んな。さあ、山本さんにプレゼントいただきましたよ。これ何ですか？ねパン粉レシピで優勝した会社のパン粉を4品、あとは子供がいるんで、コロナで休ませてるんでね、ハンバーグ作るのにこのパン粉使ってきました。おすすめはできますね。いや、パン粉って主婦嬉しいもんな、消耗品やからね、ぜひご応募いただきたいと思います。お待ちしております。もう一つおすすめがある、マダイのだしの効いた塩です。その塩を使ったらマダイの味がするわけ。そうですね、香りがしますね。これ子供、じゃあもう皆さんぜひね、はい、ご応募いただきたいと思います、ね、はい、お待ちしております。山本芸人劇場これにて終了です。最後にじゃあメッセージお願いします。インスタグラムとかも見ていただければ、はい、いろんなこと書いてますので、はい、で食前ラボの方もかなり質問もできるコーナーも設けておられますので、そちらの方もよろしくお願いいたします。はい、料理研究家の山本さん、ありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。